2024オレンジ会。今日は白岩の滝をずっと上がって日の出山の方に向かって今歩きます。皆さん、今日はこういうメンバーで、ちょっとアクションカメラが撮れてたどうかよく分かんなかったので、こういう涼しいところ上がってきます。麻生山っていうところに行きます。行きます。